明けましておめでとうございます。はい、改めましてね、おはようございます、カッパパです。今回はですね、2023年新春第1弾として最初に登る山、いつもはですね、皆さんご存知の通り赤城山の地蔵岳に登ってたんですが、まあ、ちょっとね、膝の具合があまり良くないんで、今年はですね、お隣の県、茨城県の小町山の方に来てます。今日は小町山からですね、豊胸山の方に縦走していきたいなと思います。それではですね、小町山豊胸山縦走マップを簡単にご説明します。出発は小町の館の駐車場から、気持ちの良い登山道を小町山まで登ります。小町山の山頂から一旦県道に下って豊胸山へ向かいます。そして林道をね、30分も登れば豊胸山の山頂です。帰りは東乗寺を経由して小町の館へ戻ります。では行ってきます。あれ、ここ人形少なくなっちゃった。さあ、こっからね、登りに入ります。お、杖をね、ご利用ください。こういうところがいいよね。なんかすごく地元の方に愛されてるって感じがして。とにかくね、このコースはいろんな面白いものがいっぱいあるんですよ。本当に。あ、これね、有名。これすごいでしょ。これ水飲み沢。水飲み沢でありながら、この水は飲めませんというね。もう、すごいですよ。これね、小町の館からね、800メーターぐらい登ってきたところなんだけど。これはね、これは最高ですね。まあ、飲めるか飲めないかね、飲めないって書いてあるんだから飲めないと思うんですけど、十分注意してください。僕はね、高校生、大学生の頃はバウって雑誌があってね、バウ物件って言ったんだけどね、そう、バウ知ってる人いないかな、もう。さあ、こういうのがね、いっぱいあるんですよ、ここは。いやー、いいね。そうだよ、小町の下りはね、前回こういうのがあったんで笑いながら下ってきたんですよ。いや、いいね、やっぱり。おお、あったよ、俺の好きなポイント。はい、これね、小野の小町の化身ですよ、化身。そう、オカメ岩、じゃじゃーん。ちょっとね、朝日が鼻のあたりテカっちゃってね。はい、これがね、オカメ岩です。どうしたの？エネルギーが切れました。切れちゃったの？はい、切れんじゃない？はい、ないな。ドレスのものの言い方、これをあげるよ。また変なの買ってきた。これ何これ？ミニコーラ。これあれじゃないか、駄菓子屋に売ってるやつじゃないか、シュワーってやつ、スーパーで買った。そうか。いや、ちっちゃい。これミニだし、これ鳥の餌じゃない、これ鳥の餌だよ、このサイズ。
ちょっと、それね、ザーっていくやつね。うわすごいな、これうちに飼ってた金魚の餌と同じ大きさ。やっぱさ、コーラ味ってのはいいよね。いろんなコーラ味あるけど、特に疲れた時はもう最高ですね。さあ、一応コースタイムはこっからね、もうあと30分で小町山の山頂だと思います。さあ行きましょう。はい、ハート石の分岐からね、結構こんな感じで登りがきつくなりました。あ、これも俺が好きなやつ、喜ぶだ。あ、天国ロードに出た。あのね、もうだいたい空がすごい近くなってきたんで、山頂の下ぐらいにいるんだと思います。お、それ開けたんじゃない。いや、あ、ここはここね、有名な休憩所。前回はこれ逆からね、向こうから来たんだよね。ね、名前がついてた。お食事どころとかさ。そう、違った。もぐもぐどころだ。そうだ。うん、出た、もぐもぐどころ。来ましたよ。ここでね、ほら、茨城の街を見ながらね、あれ霞ヶ浦光ってるよ。ねえ、懐かしいね、霞ヶ浦。茨城の山はこの風景があるから好きだな。おう、もうこっから高いところはないですね。おう、まあ久しぶりです。小町山ですね。はい、はい、はい、小町山山頂361m。 はい、でこっちはおなじみね。おお、今日は綺麗だ。はい、正面はね、おなじみ、筑波山ですね。はい、いや、やっぱりさ、冬さ、空気澄んでっから綺麗だわ。まだね、早いからほとんど山頂は人いないですね。だから昼ぐらいになったらね、ここね、本当にガチで満員になっちゃうからね。今ね、あの山頂で、ツイッター見てね、来られたというご視聴者の、ね、方とお会いしまして、話が弾んじゃったね。いやー、でも寒い。ちょっとね、これグライダー場かな。うん、パラグライダー。これ前回ね、来た時ね、ここでパラグライダー見てね、感動してたんですよね、すごくって。はい、山頂からね、本当に何十歩か歩いてくれば、おお、おお、これこっからこっから飛ぶんかよ。いやー、あ、ここいいね。はい、ではね、山頂戻ってきましたんで、ここからね、豊胸山の方に向かっていきたいと思います。で、ほら今ね、車の走行音が聞こえてるでしょ。で、ここから少し降りるともう車道なんですよ。で、小町山の山頂ってね、もう車道からね、ほんのちょっと歩いてくれば着くところなんで、まあ里山あるあるですけどね。で、そのね、車道の方を通って豊胸山へ行くルートがあるので、他にもあるらしいんですけど、まあ、今日は分かりやすいところね、行ってみたいと思います。あ、こ
そうなってんだ。すぐそこ道路で、もう山頂からね 1,2 分下ってきたんだけど、なるほど、いやどうもって感じですよこれ。いやどうも、なるほどね、これだったらすごいな、小町山の山頂って。ここ一応車ちょっと止められるようになってんかな。まあ、ここに止めてね、山頂は来たくないけど、すごい、こうなってんだ。いや、まあ確かにね、向こうから車で来た時ね、空き地があるなと思ってたけど、こっから行けんだ。これ、車道を通ってく道と、まあこれ、車道沿いでも行けるし、こっからも行けんだね。まあせっかくならこっち行きましょうか。で、こっちがね、あ、歩きやすそうですね。天国ロードの感じがなんか続きそうな感じ。まあバイオトイレのとこ出た。いつもね、向こうから来るんですよね。で、はい、ここを登ると山頂です。あ、もうアンテナが見えてるわ、来た。はい、宝鏡院棟ですね。最高か。すごい、よく見える。はい、こっちはね、東側ですね、土浦とか茨城の北東部。おお、ここでやろうか。サンラータン、これが馬から、ちょっと加減が分かんないな。はい、じゃあまずね、寒いんで、馬からチゲ。じゃあエビピラフ行きます。おお、
これねめちゃくちゃうまかった。あの高尾山の白山でね、やっちゃんとかあと晩餐夫婦とこれ食べたんです。めちゃくちゃ美味しかったです。よしお願いします。これね、あのセブンのやつなんだけど、これこのパン美味しい。まあ他も美味しいけど、これ特に美味しい。なんだっけ、リンゴのデニッシュ。デニッシュ。うんうん、4つぐらい入ってるんですよ。これ特にね、あの疲れた時本当効くんだ。うんうん、あの雪のね、尾瀬ヶ原でね、うん。これ食べた。ね、雪の中でこれ食ってね、うん、まあなんとか生還できたっていう実績があるんで。ちょうどね昼時なんで、もう宝鏡さん満杯ですね。よし行こうか。いや今日はね、とにかく冬晴れっていうのかな。あすごい、ほら東京のビル群がもうめっちゃ見えるわ。はい、じゃあ下山しましょう。あそこがね宝鏡さんの山頂ですね。さっきまであそこにいました。というわけでございまして、2023年、登り始めですね。登り初め、まず小町山に登ってからあそこの宝鏡山まで縦走してきました。ということでね、天気も良くて、でしかもね山頂飯も美味しくて、最高の出だしとなりました。ということでございまして、今日もね動画ご視聴いただきましてありがとうございました。また今年1年よろしくお願いします。はい、でねまだね正直続きがあるんだけど、あのこっからの下りはですね、まあ、来た時と別のコースを通って帰ります。あのね、もしね、あのどういったコースを通って帰ったかって、あのもし知りたい方はですね、あのヤマップの方に公開しておりますんで、ご覧ください。はい、カブパパでした。ありがとうございました。